頃ね、確かね滝野のやつ行ってるんだけど、楽しかったんだけど親に連れてってもらえなかったんだよね。一回荷物整理したからだいぶすっきりしたけど、それでも厳しそうだよね、人数多いし。もう破裂してるよ俺。それポジティブに考えてる
ちゃん次第だね。兄ちゃんがどうしたいかだ。
だって年少やっぱさ、もう働く活動をしてる感じの人たちでもさ、子供の足先がないっていうので頑張ってされてたりする。い
やついたんで、人間が34
俺らはどこに連れてかれるの